日野川最寄り駅です。The next station is Kino. 「
寺駅ご利用のお客様は11時6分の到着までしばらくお待ちください。改札口の方までお越しください。本日は3名ご利用くださいましてありがとう。到着の電車は上智市内中心部方面出町柳駅です。到着の電車は出町柳まもなく2番線に電車が到着します。まもなく
乗馬となりますので、よかったら車両の方もご利用ください。どうぞ。よかったら13時からのお待ちの席ご予約を承っております。13時からご協力お願いいたします。
はい、ありがとうございます。